Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Kazuki. Happy birthday to you.一緒だったけど、まあ、あんま遊ばなかったからまた今度飲み行こうよ。じゃあな。カズキ、18歳の誕生日おめでとう。カズキとはやっぱり1年前、いや高1の時かな、超君うちんち来てたね。俺んちの冷蔵庫漁ったり、母親に飯食ったり、何もないのに夜中で歩いたり、すっげえ楽しかった。だからもうそんな生活はもうないかもしんないけど、また俺ん家来て飯食って、また夜中みんなで歩いて遊ぼうよ。また連絡して。じゃあ。誕生日おめでとう。これからもよろしく、バイカツさん。おう、阿部さん、18歳の誕生日おめでとう。まあ僕たちが出会ったのは確か高校の半ばらへんで、まああの時はよく遊んでたね。もう毎日一緒にいるみたいな感じで、すげえ楽しかったね。まあでも今は阿部さんも仕事とかいろいろ大変そうで、まあ会う機会も少なくなってきてるし、ちょっと俺は寂しいよ。まあでもこれからも仲良くやっていきたいと思ってるから、よろしくね。18歳の誕生日おめでとう。かずき、誕生日おめでとう。まあ前はな、いろいろあったよな。一緒に合宿行ったり、夏とか毎日いっぱい遊んだり、まあたまに喧嘩もしたりしたけど、やっぱお前最高。うん、もしお前が辛いことがあったら俺に言ってくれれば全部解決してやるから、いつでも言ってこい。俺んとこもいつでも戻ってきていいから、うん。まあとりあえずこれからもよろしくな。うん、もう俺飲めないけど、まあ今度飲み行こうぜ。誕生日おめでとう。カズキ18歳の誕生日おめでとう。去年も一緒にお祝いできたけど、今年はサプライズとかもできてすごくいい誕生日になったとあいは思います。付き合ってもう1年過ぎてるけど、最初の頃より笑顔が増えたし、本当にもう毎日幸せだし、すごく嬉しいです。これからも喧嘩したりうまくいかないことがあっても、最後は仲直りして笑っていられるといいな。プロポーズ待ってます。本当に18歳の誕生日おめでとうございます。